消費 TV サブチャンネル豪華プレゼント企画、サブチャンの方の登録者が1000人達成したらあるものをプレゼントしようかなと思います。はい、そちらのグローブがあよーこちらです。あ、光ってる、やばい、ピカピカ。まあ、チャンネル、あのサブチャンのチャンネル登録、まあ、もちろんで、そちらのサブちゃんが1000人を超えたら、こちらのグローブをプレゼントというふうにさせていただこうかなと思います。はい、で、こちらのグローブもね、まあ、コメントして、サブちゃんの方にももちろん、コメントしてもらって、はい、その中でね、コメントしてくれた方からプレゼントさせていただこうかなと思っております。4月からまた新たに翔平 TV パワーアップしていきますので、皆さん、引き続きメインもサブも、チャンネル登録、コメント、グッドボタン、よろしくお願いします。お願いします。本日はヒロトンのグローブ紹介、皆様、温かく見守ってください。こちらになります。はい。ギプスになります。はい。こちらのギプスはこの紐がないのと、普通アトムズ系列だと紐があるんですけどないです。クロスウェーブで親指残しの小指指導、いわゆるハサミ取りですね、ハサミ取りの型になっております。今回はキャッチボールとノックで使っていきたいと思います。では早速やっていきたいと思います。はい、まずキャッチボールをしていきたいと思います。やっぱり音はやっぱりティラダデザーだなっていう感じもあるし、ハサミ取りでやっぱりしっかりくるんで、しっかりちゃんと球の重みもくるんで取りやすいですね。あ、さあ本当にここに集中して集まってくれるんで、やっぱり1点で来るんで、やっぱ球出しはしやすいと思います。よし、ああ。はい、キャッチボールとノックをやってきたんですけど、率直に言うと、あの正面、こういう屈伸よりかは普通にこうやって取った方が自分的には取りやすかったかなと思います。やっぱりさすがだなと思ったのが、膨らんでるところが好きだなと思いましたね。なぜかというと、膨らんでるとやっぱりポケット、やっぱ強い球には収まりが効くんで、やっぱりそれが一番かなと思います。やっぱり親指もしっかりしてる、小指もしっかりしてて、自分好みの型かなと思いました。本当に色もデザインも良くて、高校生でもやっぱり3年間持つグローブなんで、本当にいいなと思いました。こだわりのあるグローブなので、皆さんぜひモンタナスポーツに来て手に留めてから購入を考えてみてはいかがでしょうか。この動画が良ければチャンネル登録とコメント、高評価よろしくお願いします。それでは
がとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。